はい、山寺です。今からですね、無双ラーメン、ちょっと食べてみたいと思います。今日はね、B 定食ですかね、 B 定食を、食べてみたいと思います。では入ります。今日ですね、 B セットがね終了してまして、別々頼みました、ブレンド醤油ですね、これと、あと焼き豚丼ぶりですね、それぞれ単品で頼みました。今からいただきます。なんかめっちゃいい香りしてね、うまそうでしょ、これ。すんごいスープですよ。スープからいただきますね。いただきます。めっちゃいい匂い、スープ。スーッと溶けますね。めっちゃうまい。メンマ。次にね、焼き豚丼ぶり焼きました。これね、卵まずこう潰すとこからいきますよ、これ。うわ、やば。絶対うまいに決まってますよね、これ。チャーシュー見るだけでもすごいですもんね。ちょっといただきますわ。もうね、これめっちゃくちゃうまそうでしょ。チャーシューでも絶対うまい、これ間違いないな。いきますよ、いただきます。うっそ、これね、チャーシューの上をね、軽くね、バーナーで炙ってるような感じで、ね、めっちゃ香ばしくて美味しい、間違いない美味しさですよ、これ。おすすめ、ほんまに、うまい。このね、甘辛いチャーシューがね、めっちゃうまい、うまい。このチャーシューもめっちゃうまいですよ、柔らかくて。
そんな時に最高。もうね、すっかり食べきりましたよ。めちゃくちゃ美味しかったですわ。もうね、ここ最高ですわ。もうね、ブレンド醤油、鶏ガラでね、じっくり、仕込んだスープにですね、ブレンド醤油を加えたね、旨味がね、めちゃくちゃありましたね。他にもね、海鮮醤油とかあるんでね、今度はね、海鮮醤油食べたいと思いますわ。これおすすめ。でね、あとね、焼き豚丼もめちゃめちゃ美味しかったです。もう最高です。ごちそうさまでした。今ね、無双ラーメン食べてきました。めちゃくちゃね、美味しいね、ラーメンでしたよ。ほんまに。ここはね、ちょっとね、おすすめいたしますわ。どうもありがとうございました。